こちらです。ちょっと変則的な屋根の形状になっておりますが、錆びている部分、左の瓦棒吹きの部分と、ひさしの錆びている青っぽく映る板金ですね。ここの上に新しく屋根材を設置させていただきました。上から流れてくる雨水がこれでうまく排水できるようになり、錆、雨漏りの心配もなくなる施工です。ジャナリフォームや点検で MAX リフォームにご相談したい方は公式 LINE やお電話でお問い合わせしてみてください。また説明欄にホームページの URL を記載しておりますのでお気軽にご相談ください。